もよ。倒すかもしんないよ。よいしょ。とりあえずここで一回やってみて。優しさがないね。しかも超俺に撒き散らしやがってあ、みっくんもだええ。お前の日じゃないと思うぞ。いや、俺もさっきからガシャガシャやられてる。まあね。しょうがない。ちゃんと頭振った方がいいよ。ちゃんと頭振った方がいいよ。うん、ちゃんと横着しないで。もうちょっと先行っちゃっていいよ。これはもうエンジンかけないそのまま上げた方が楽だよね。それか下げてリルートするか。こっちダメ。ダメ？うん。たけしこっちから来てもう全然ダメで、俺はこっちから来てそのまま上がれた。ああ、そう。またエンジンかかんない。なんで？投げるから。投げる。危ないよ。上げますか。押すんでいいですか。せーの。ありがとうございます。そこも厄介だね。たけし怒っちゃったからね。ああ。危ないっす、後ろ。うわ、出たよね。お得意の超ガソリン茶だ漏れになってる。しょうがない。無駄な体力使うんだったら投げるのがせい。たけし君プリーズ。はい。せーの。よいしょ。よいしょ。ありがとう。持ってますよ。いやー、疲れちった。あとは勢いでいけばいけるよ。せーの。
クラッチ開けちゃうんで。うん。やめて。ダメ。ダメ。超ダメ。ちょっとぐらいはダメ。かける。登山が疲れた。ああ、今日足がパンパンだ。登山が疲れるよな。降りないと。手で痛い。痛いな。ももが。ももが痛い。なんで手で折れんだよ、もう。ももが痛い。ももが。よいしょ。あれ折れないですよね。こんな。先生、ちょっと待ってもらっていいですか。ちょっと動機が。下りだからゆっくり降りちゃうよ。はい。